はい、こんにちは、ケイソーです。はい、ハネムンです。さあ、オーバークックやっていきましょう。ケビンステージの 1,2,3,4,6 って終わってるんで、はい、あと5と7と 8、はい、なので今日は5で、出さなきゃいけないと思ったんですけど、5は出てたんで、出てるのね。はい、まあとりあえず5からやっていきましょう。あ、絶対車やばいなこれ。さてと、あ、引かれるんだなこれな。まあ、とりあえず小麦粉を突っ込むわ。小麦肉両方とも、両方これよくねえかな。いや、いいんじゃない。なんか人が出てきた。人？人が出てきて、何してんだあいつも。本当やべえやつがいるな。う、結構風強いよ。なるほど、いろんな、あーな、うわー、車もありますよと。死にました。はい、人参したね。車来るタイミングってわかる？わかんない。わかんないね。いきなり来るわ、無理だわ。じゃあ終わりかなこのゲーム。あ、風吹かせるねこれね。あれ、風吹かしてくるね。え、ちょっと待って、ん、俺が今手に持ってた、あれ、なんか取られた、あれ、俺が手に持ってた練り物はどこ行った。あれ、死んだから痛いね。死んでない死んでない死んでない。もう俺は死んでないもんだって。あれ、なんだ、あれ、どこ行ったんだ今。俺が手に持ってた、でもね、ボールがそこに戻ってるから。え、俺死んでないよ今。なんか消えたんだろうね。あれ、死んだかな今俺。分からん。え、死んだの気づかないことある？まあ、あの動画をもう一回見直していただいて。そうだね。どういうふうに、もしかしたらなんかどういうふうにやらかしてる可能性あるよね。っていう。もちなみに肉のが先ですね。そうね。ね、とりあえず人参皿にだけ置いとくわ。オッケー。なんかおかしいな。まあまあまあ、納得はいってないんですよ。ちなみに。でもここで切ってると引かれるんだよなこれ。ああ、まあまあまあ、そうだね。どうしよう。だからなんか切るときとみたいな。なんか分かればいいんだけどな。あ、まあまあそうだけど、タイミングが、うん、なんか順番をあれじゃない、風が吹くね。いきなり蒸せば OK だよ。わお、お前受け継ぐわ。お前の死じゃなくて、俺魚を、魚を受け継いでな、魚を受け継ぐわ。はい、それできてるんで出していただいて、で次が小麦粉とエビ。ねえお前に復活だから。あった、あ、人参持ってくわお前。 OK、 頼むわ。あ、え、なんかあったよね今。何やった？風吹かれて画面外にぶっ飛ばされて。画面外か。 あ、これじゃない、これか。 あの人参がなくなった。はぁ、え、風吹かれて画面外、この状態、ここの状態で風吹くと、うん、画面の端っこに持ってかれて全部失う、ロストする。はぁ、持ってる物事。じゃあ俺多分さっき、うん、いや俺は生きてたんだよ。あー、だからそう、そう、あれじゃない、持ってるものだけ画面外に出ちゃったんだね。まあそうだね、うん、きっとね。ひどいね。もうダメだこれ、やり直そうぜ。そうだね、96点だよお前これ。いやーやばいな、どうしようかなこれ。やばいね、いや、やばいぞ。道路で蒸し物しちゃいけないって習わなかったかな小学校で。ちなみに俺も習ってない。うん、初めて聞いた。まあそうだね、お前習ってないな。でもしちゃいけないよね。わかるよ、わかるよね。普通に、うん、小麦粉突っ込んで、だって信号とかないもんね。くそ、うん、やるしかない。風来る、風、ああ、こいつがやってんのか。なんか、うん、そう、人が出てきたら風の予兆はあるんだよ。ないのは車の予兆ね。車の予兆、うわマジか。これ上に置いとくね。あれ、これあれ、そんなすぐできた。あ、違うわ、違えたな、もう入れてねんだ。あ、ごめん、今日もできたよ。あー、くそい、やっちゃったい。失礼、ごめん、今入れてあったよ。はい、OK、はい、失礼こきました。大丈夫です、危ない危ない危ない。風の予兆、OK、これ入れた。はいよ、もうでもやっていくしかないな、これ魚やってんのね。 OK、はい、じゃあ人参いきます。人参、よいしょ、これもうできてるよね、はいはい、うん、あー順番間違えたな。うわー、まあまあまあ、大丈夫、俺は行く、これ回収して。オッケー、それエビが先か、エビ先か、エビ先、エビ先、あー、エビが全然入ってないのか。エビ、これなんだ、ここに入れればいいのか。それエビ、うん、オッケー、エビ入れた。人参作るか、おー、ぶねー、取れる、取取るわ。オッケー、人参切ってある、人参切ってある、切ってあるから回収して、じゃあ合成して、エビ、あー、入れるよ、じゃあ、ね、オッケー、はいはいはい、わちゃわちゃしちゃう。じゃあ、エビから出すしちゃうね。エビ出して、あー、お前リスポン大丈夫、本当に間に合う、それ大丈夫、大丈夫、間に合う、うん、オッケー、
で、待てよ。人参をここに入れに行く。戻る。オッケー。エビ回収。肉。肉右上。うわー！まあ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 。まあまあまあ。車連続で来ない色はあれだ、ね、そうですね。人参もできた。はいよ。蒸せ、蒸してある。蒸してあるけど、皿がねえずら。皿左下。皿左下にワイン。右上洗い。右上洗い。オッケー、理解。いいよいしょ、洗います。はいよ。洗いません。洗います。洗いません。洗ってください。洗いません。風ここへ、風の影響を受けるわ、ここ。ゴミだな。待てよ。人参あそこね。オッケー、でも提供両方にあんのいいな。あ、ほんとだ。そう、提供両方。おにある。あぶねえ。エビってもらって、小麦粉混ぜても一緒にいっちゃってもらって。エビ、小麦、うわー、小麦粉どこだ。小麦粉はここだ。あ、そこか。ちょっと待ってね。センキュー。入れろ。よし。で、蒸し器。はーい。えい。たまにやか。あ、間に合いそうだな。これを蒸し器に入れ。あ、ちょっと待って。大丈夫。オッケー、入れた。入れて死んだ。入れて死んだの。ああ、はい、入れて死んだ。ギリ間に合うかな。ギリギリ。いや、間に合わないな。無理だ。無理か。くそ。なんだこの風使えのやつら。マジなんだこいつら。あ、できた。できた。うわ、ごめん。ああ、これは。くそ。息合わなかったな、今。マジか。全然息合わなかったね。マジか。やっちゃった。お互い気使った結果持ち上げてしまったね。気使わなきゃよかった。やった。気使ったの失敗したな。今のこのね、エビと小麦粉の連携はすげえできたのに。ねえ。人参で。くそ。あぶね。あ、今人参車に乗ってったね。持ってかれた。持ってかれた。いや無理だなこれ。これちょっとまあ370。おお。それ蒸してもらって。オッケー。あ、くそ、人参乗ってねえのか。乗ってるんだよ。そうなんだ。人参乗せに行く途中で俺は死んだんだよ。だあー、いい皿洗い。そう、置いといて。はい。オッケー。人参蒸せるかな。ギリギリ。あー、435点。まあ無理だろうな。ギリギリでも。ああと5点じゃん、あと5点じゃん。なんだよ、ギリギリなの。なんだよこれ、ひどい話だよ。皿を、皿の方が優先。まあまあそんな感じで。でもとっさに判断できるかね、はい、まあね、そうなんだよね。エビ上に入れます。オッケー、はい、俺は命かけて人参を切ります。オッケー、これ絶対車来るぜ、そろそろ。分かってる、うん、下に入れます人参。オッケー、大丈夫。まあその死はもう折り込み済みだから。折り込み済みの死。さあ、せいろ。オッケー。入れた。持ってくれ。入れて。ガブない。やるね。おないない。どれ、ね、俺が持ってたやつが来る。ね、車に持ってかれてる。そうだよね。やっぱ。いや、なんかさ、たまになくなってたからなんだろうと思ってたんだよな。やっぱそうだよな。車に持ってかれてる。避けたのに。うわー。取られるぞ。おお。多分ね、シュシュセイロに入ってるから平気。あー、皿に持ってるとたまに持ってかれちゃうんだと思うな。そんなことある。小麦粉入れます。はいよ。ねえ、ショックすぎる。入れます。そうだ、ショックだよね。俺もショックだったもん。放心しちゃう。あれって持ってたよね俺ってなっちゃう。取られちゃったってなっちゃう。そう、小麦がこっちだっけ。うん、というかもう、あれ、これできてるから持ってってもらって。ちょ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 、はい、これを、いいよいいよ、大丈夫。じゃあ小麦いっちゃうわ。オッケー。でもこれまだなんだよ。危ねえ。魚蒸してる、人参蒸してる、肉。こっちか。皿がないのか。で、これが回収して、そっか、せいろが、オッケー、ナイス、せいろ開いた。オッケー。風が強い。これも完成してる。危ない。オッケー。で、肉が混ざってないのね。これ魚、肉を混ぜに行きます。あー、この肉、うわーおー、小麦入れて、オッケー、小麦ね、小麦入れて戻ってきて、あれを回収して、うん、分かった。オッケー。で、皿を洗うわ。オッケー。それ、どっか置いといて、安全なとこに。安全なとこにな。あー、いや、ここは、まあまあ回収する。オッケー、回収して、頼む。せいろ置いときます。はいよ。
オッケー、これ肉出しちゃいます。オッケー、肉今やってるのね、下でね。オッケーってことは、人参小麦粉いきます。小麦粉追加しといて、高菜蒸しちゃうわ。高菜、魚、あ、魚ね、高菜は大丈夫です。オッケー、肉出してください。あ、俺出します。あ、よ、大丈夫。人参が終わってるね。はい、せいろに、せいろセットしてもらって蒸しちゃって、オッケー、ナイスナイス、よかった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 、終わったか。オッケー、人参オッケー。次エビか、魚もエビね。そうね、エビ、エビ、エビ切ります。おお、持ってかれた。出します出します出します。いや、これ無駄なんだよな、この皿持ってった方がいいんだよ。あ、大丈夫大丈夫、皿ない、エビセット、オッケー、皿ない、皿いきます。はい、で人参ね、あの出します、魚。はい、わかった。あ、ボールがない。あ、ここ、ごめんね。いいよ、魚を出します。出しました、オッケー、魚出した、回収した、オッケー。じゃあ蒸していただいて、肉か、肉できてる。うわ、まあまあ大丈夫、オッケー、だったら肉ができてる。肉右で切れてるので、まあ、最悪切れてるから間に合うとして肉かな。これを突っ込む。オッケー、オッケー。まあ、はい、まあまあ、おお、よくよく受けたね。オッケー、オッケー。で、あとは皿洗って、あの肉出して終わりかな。そうだね。これを出して。あ、大丈夫だね。ポイント的にも大丈夫だね。多分あれを頼む。じゃあ、蒸し器から移動させてくれ。蒸し器から移動させる。あ、蒸し器に移動させてくれ。オッケー、オッケー。10秒じゃ無理かな。まあそうだね。じゃあお前に任せるわ。まあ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 、こんなもんだな。まあ590なら余裕で大丈夫。まあまあまあ思わず拍手も出ちゃうよな。出るよ、まあ、やべえもんだって。3回目でしょ。3回目だったらいいんじゃないのかな。オッケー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 。5の5ってる、これだ。いこう、これをクリアすれば。うわあ、ここか、難しかったよね、これね。だって400ギリギリだもん。ギリギリだったよね。14だもん、プラス14だもん。でもこれは順番ぐちゃぐちゃでこれでしょ。まあね、でしょ、うん、順番通り出したらまあ600点ぐらいいくんじゃないかっていう。しかもまあ時間も動くかどうかよ。そうね、あ、マジで時間チェック大事だからね。時間チェックマジで大事、はいはい、時間動かないのであれば何の問題もね。動きまーす。時間動きます。急に難易度変わるからね。いきなり難易度変わるから。いや本当に動いた瞬間に終わり。無理か、無理。まあまあ493点。え、ああ、またギリギリだけど。本当だね。うん、でも順番通りに出してるから、この前より点数低いかもしんないけど、ケビンへの条件は満たしてるかもしんない。オーダー順だもんね、全部ね。どうだろう、大丈夫じゃない、出るんじゃないこれ。見てみよ う、うん、よし、あぶねえ。はいはい、ケビン7が出たはず、これで。よいしょ、よっ。いやー、まあ、見た目は普通だね。本当か、移動。待って、お、移動しないんじゃないこれ。多分俺らの、うん、俺らをつなぐのが1マスしかないんじゃない、真ん中の。はーん、上と下で分かれて、あの1マスを大事に大事に使ってやるしかないんじゃないかな。それから移動すんじゃない、移動すんのかな、どっちだろうな。うん、なんだろうね。いや1マスパターンだと思うぞこれ。まあ、だとしたらまあ優先的に混ぜて上に渡してせいろで下に渡して提供みたいな感じじゃないこれ。まだ蒸し物かよ。俺がやるのは、さあ何から行こう。ああ、そうだね、一マスパターンだねこれね。小麦は出します。はい、サンキュー。いいよ、小麦嬉しい。はい、オッケー。一マス魚置いときます。魚嬉しい。で切っといていただいて。あ、いよ、ちょっと暇な時間できたね。こっちかな、こっちかな、こっちかな。あ、そっちなんだ。あ、失礼失礼失礼。蒸すよ。はい、よ、肉、あ、オッケー、失礼、先出します。サンキュー。はい、小麦も出しておきます。サンキュー。はい、待って、小麦待って。はい、よ、分かってる、うん、待機待機待機。オッケー、はい、せいろよろしく。サンキュー、せいろ。で、終わったらボール返す。うわ、そういうこと。いったいった、そっちいった。マジで。せいろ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 。はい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 。こっち渡してくれ渡してくれ渡してくれ。はい、はい、で俺が提供いく。はい、地獄が始まった。魚からじゃないぞ、人参からだぞ。分かった、うん、じゃあせいろ戻す。はい、じゃあそこにあるから。あ、そっか、うん、せいろ入れる。ありがとう。うん、これだ。こうだ。うわー、あー、今度そっち行きました。小麦渡す。小麦あります。はい。はい。はい。待ってくださいね。待ってくださいね。やばい。そして提供そっちでしかできない。マジで。あー、渡す、はい。提供して。提供から行くわ。頼む。うわー、はい。それどっかに置いてこれ頼む。あー、いけなくなった。提供が倒れた。俺の方に来てくれ。あー。うおー。頼む。
ちょっと待って、提供からね。あ、提供からいきます。サンキュー提供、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 肉をそっちで蒸してくれ。わかった。あ、俺が蒸すね。お前が蒸してくれ。オッケー、俺が蒸してくれ。せいろをくれ。そしてこれ、せいろをくれ。せいろあげる。せいろもらって、でボールを渡す。はい、ボールをもらう。で待って、はい、この小麦入りのボールを渡す。小麦もそっちも、はいはい、肉はそっちにはないね。肉はをもらう。肉はいらねえんだ。エビだったわ。エビだったね。エビはある。下焼けてる。なるほど、下焼けてる。回収します。焼けてる。汚ね皿そっちで洗ってくれ頼むわ。ああ、じゃあ汚ね皿ください。ひでえ。なんだこのステージ。あ、やばいやばい。虹を壁に向かって投げつけたわ。ごめん、すぐさま提供。オッケー、すぐさま提供いきます。オッケー、エビはなんだ、エビはなんだ、どこにある、エビ下にある、エビじゃあ混ぜてくれ、エビ混ぜて、混ぜてくれ、ごめんなさいね。オッケー、大丈夫、はい、これで、OK、エビ混ぜてくれ。で、なんだ、次は人参か、人参、ね、ここにある、人参ここにある、で、小麦粉もここにある。オッケー、はいはい、あ、混ぜ終わった、混ぜ終わった、混ぜ終わったから、じゃあ俺が蒸す、俺サンキュー、はい、うわ、突っ込んだ、よし、オッケー。で、ボールは俺の方にある。あ、じゃあ人参をくれ、人参を渡す、はい、人参をくれ、人参を渡す。で、それの提供をちょっと優先してくれ。分かった、皿があるから大丈夫、はい、どうしよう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 、乗っけてもらって、いやー、皿を持ってった方がいい、お前が言って、オッケー。で、待て待て、次は、人参で完成してるけど、無理だ、これ、もう間に合わない。オッケー。むせないだ、そうか。そうなんだ、一応、むずだ、むず。ゴミをくれ。ゴミをくれ、はい、ゴミ、ゴミ、ゴミ、はい、ゴミ。すごいな、汚い皿、ゴミで伝わるんだ。あ、そうなんだよ。やだ、やだ、やだ、このステージ嫌い。待って、すぐさま渡すから。うん。これ、提供頼むわ。オッケー。オッケー。はい。提供、次魚なんだよな、魚蒸した、魚じゃないな、人参なんだよな、あ、人参か、次、あ、さ、ゴミと、ゴミゲット、ゴミゲット、麦じゃない、麦、小麦も欲しい、ありがとう、小麦、あ、小麦ある。で、魚取り出して横に置いておく。オッケー。汚ね皿、汚ね皿、サンキュー、置いた。魚これどうする、出す、もう、あ、いや、まだいけんじゃね、無理かな、無理か、魚出しちゃうか、はい、魚、蒸し器、魚こっちに渡されても今塞がってんだよね。なるほどね。そっか、そっか。いやー、ま、じゃあ任しちゃっていい、任せます。あ、無理か、あ、ギリギリ、どうなんだろう。いや、あの、チップ8だけもらいました、うん、汚ねえ皿、じゃあねえ、俺が、あ、うん、皿ある、皿あるよ、じゃあ皿、はいよ、はい、サンキュー。そうだね、皿持ってくるのがマジでいい。そうだね、回収してっていう、うん、小麦が欲しい。おー、ごめん、肉いった。あ、入れる入れる入れる。小麦いけば OK。入れる、OK。肉入れた、小麦入れた。皿。まあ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 。何点だっけ、星さんは。まあ無理かな。多分。まあ400点じゃ無理だな、さすがにな。こんだけミスってるんだから無理だよ。どう考えても。さすがに無理だと思う。500点ぐらいは。うん、あるのかな。416、400、500か、そうだね、あと100点か、うんうんうん、まあまあまあ、いきなり星に取れれば大丈夫でしょう、ね、あ、いいステージ、いいステージ、とてもいいステージ、めっちゃ考えるよ。いや、なんだろうな、まあ、最高効率化を考えてるわけね、どうすればいいかってことね。なんか空の容器を渡すのよくないかもしれないか。いや、どうだろうな、上と切るとこは上と下にあるんだよ。はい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 、うん、いやー、まあ難しい、難しいね、ちょかか、まあ、やってるうちに、そう、うん、ちょっと最適化無理だな、うん、頭が爆発する、爆発しちゃう、これ両方把握しなきゃいけないからな。あー、魚から欲しいかな、魚から欲しいかな、OK、はい、肉分かった、肉一回外して、あ、てか肉俺切っちゃった方がいいな、これな、ありがてえ、それ、うん、魚切って、魚突っ込んでから、魚突っ込んで肉もらって、肉あげて混ぜてもらって、その間に、俺が、あー、ダメだな、これ小麦、あ、小麦ナイス、小麦もらって、で、魚、人参、魚、人参、もろてもよかったかもな、今。人参、あ、まあ出した、入れちゃうわ。あ、待てよ、はい、多分タイミング的に俺がこれを提供するんで、せいろだけちょっと戻していただいて。了解。で、これが混ぜ終わるから、これ、あ、混ぜ終わってないから、混ぜ終わった、じゃあこれ蒸しといていただいて。了解。あ、待って待って、ここにせいろ、あ、ごめんね。はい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 、もらうわ。わりわり。ボール返すね。ボール、そうだね。一気にボール返すよ。オッケーオッケーオッケー。ボール返すじゃん。あー、ボールそっちなんだな。ボールこっちだ。じゃあ入れとくわ。待って待って。これ突っ込むわ。入れる？小麦も入れる。これ助かる。じゃあ、上ない。待って、ごめん。大丈夫大丈夫よ。入れて、セロ。オッケー、セロどっちこれ。わかんない。あー、群馬って。群馬？群馬？今すごいことしたかもしれない。何県？え、大丈夫か？どっち？え、
どこ、あ、大丈夫だ、大丈夫、お願いしました、何があったんだろう、あ、ごめん、それ返してください、なんジョジョになって定じゃん。これセロそっち。ありがとうございます。これ待って、これどうなってる。待って待って、次人参、人参、人参。これもできてる、できてる、できてる、できてるから、ちょっと待って待って待って、これ、じゃあ、ちょちょちょ下だな。ちょっと待ってね。ちょ、それお前の方でいいことだな。そうね。これセロ戻しておきます。はい、出しちゃいますよ。これ混ぜ物混ぜ終わってる説ないこれ。でも魚を切らなきゃいけないね。肉これなんだ。魚を。肉と小麦の混ぜ物はなんだあれ。だいぶ後だね。ねえ、なんでああ、こっちにくれるんだ、OK、いいよ、こっちに来てもいいよ。全然いいよ。今度ああ、でもだいぶ先なんだよね。そうなんだ、だいぶ先なんだよね。待って、次なんだ。だいぶ先なんだよ。小麦と、だいぶ先ね。小麦とエビです、どうぞ。はい、ね、ゴミ。あ、わかりました、ゴミ先にもらいます。はい、魚は蒸してあるかな、はい、人参です。人参サンキュー。魚蒸してるよね。おっと、ごめん、肉が大変。肉が大変なことになっている。はい、肉回収。がない。オッケー。まず先に、皿洗わなきゃいけないな。回収から。回収から。はい、サンキュー。はいよ。これは、せいろがないのだね。せいろがないのだね。まあ、問題だね。皿がさっき。皿、上ごめん。左上。上ごめん。ちょっと待って。肉はまださっき。全然先。肉全然先。キャッチ。ナイス。よし。これ突っ込んで。魚ザラか。待って。何が先これ。何魚か。魚だ。魚ちょっと。そうそう、はいよ。それを。頼む。頼む。大丈夫。オッケー。よし、オッケー、戻して、せいろ戻して、オッケー、回収。エビなんかできてんだけど、せいろここに突っ込んで、せいろそこ突っ込んで、もう一回。突っ込んで、もう一回、これ入れればいい。はい、間に合わねえな、これ。そうだね、ちょっときついね。いや、マジかー。なんだよ。肉なんだ、真ん中でもうお互い作っちゃう。そうなんだよ。待って待って、間に合うかもしれない、間に合うかもしれない。行ってくれないー。あ、でも、さらね。もう一回。はいよ。まあ。なんだろう、いや、そう、真ん中で、真ん中のボールで。そう、ボールを、そう、空のボールを渡すのが良くないから、空のボールに何か入れてみたいな、そう。真ん中で全力でお互い決めて作る。人参だったら人参。そうね、渡すってよりも自分の方で切れるから、切って、切って入れても、切って入れる。ボールを切るのは自分の方でやろう。真ん中で完成させる。うん。よし。OK。いや、さっき肉が良くなかったな。多分、どっかに肉を渡しちゃったな、多分。魚はもう君魚俺が全部完結してる。お前やることねえじゃん。じゃあ肉、オッケー。じゃあお前の方に先にこれを、前の方に渡すから、助かる。作っていただく。で、やっと俺が人参切れる。人参切ってもらって、じゃあ小麦真ん中に置いとくから、また人に頼む。違うかな。いや、いい。人参か。うん、大丈夫よ。小麦、まあ置いとくわ、ここに。魚できたんで提供し。セロ。提供多分ね、俺がした方がいいんだよな、これな。ごめん。下行った。オッケー、回収。セロ。はいよ。魚提供しちゃう。ボールで作るか。何を作る？肉だね。肉じゃない、ごめん、嘘だ。人参だ。ごめん、俺が人参。じゃあ待って、混ぜ終わってるから、これセロにぶち込んでいただけると。はいよ。あー、俺がぶち込む。った。ぶち込む。で、真ん中にボールを置いた。これ出しちゃう。人参。人参で。人参出てきた。人参もう一個あるから、次作るの魚か。じゃあ俺魚作っちゃう、これは。はいよ。ボールを返していただければ。できたやつが、オッケーオッケー。あー、できたやついったから。下ね、上？オッケー。上ね、オッケー。で、汚い皿を置いとく。サンキュー。人参ができてるので、人参一応真ん中に、あー、でもお前皿洗ってるから俺のも来るかな。肉ちょっと切っとこう。あ、いや真ん中行っちゃっていいぜ。肉先切りの肉左にセット済み。はい。で俺が人参をセットする。肉左にセットしてる人参。で、待って次なんだ。人参出しちゃってオッケー。次人参ね。人参ある。人参ある。ここにある。人参ある。人参ある。じゃあ皿を渡すとか、はい。オッケー。皿サンキュー。これできたんだっけ？できた。オッケー。だったらこれボールを渡す。あ、違うな。これここに乗っけといた方がいい。ナイスです。今のセロナイスよ。これオッケー。で、皿ある？皿ね、オッケーあるよ。皿あるんだったら、皿に、魚入れていただいて、オッケー、俺が入れちゃう、はい、で肉がそこ下に蒸し上がってるから、ちょっと汚い皿を投げとく。分かった。これちょっと待って、俺が全然作れてね。皿洗って、次なんだ？次肉提供だね。肉の提供はあるから、エビだな。エビか。エビが何も多分できてない。エビシャッフルができてない、ね。エビシャッフルできてない。エビ真ん中に置く。はい、オッケー。サンキュー。よろしく。で、魚はできてるので、魚ぶち込む。オッケー。ぶち込んだ。ぶち込みナイス。汚い皿置いとく。ナイス、汚い皿。食う、頼む。はい、うん、エビがね、そろそろ行くよ。セロセットしとく。セロセットは、あ、じゃあセロ、俺が上で来たときセットしちゃう。真ん中にエビ乗っけていただければオッケー。オッケー。
そこにできてる、何がある、次ヘビセットが、しばらくあれが来ないのか、ヘビセットしてある魚が下に焼けてるよね。魚下に焼けてる、エビさえ来れば、エビができるんで皿持ってきてください。了解、オッケー、はい。うわ、そっか、そういう順番が、ああごめん、俺が行く、俺が行く、それも置いといて、魚も、魚も置いとく、はい。ああ待ってね、出した後に回収してもらって、オラララよし、OK、そんなオラつかなくて大丈夫よそんなオラつかなくて大丈夫よ、君、それを言って、人参と、人参出して、オッケー、あ、そういうことか、大丈夫、うまいよ、俺がやる、オッケー、やるね、エビだね、エビができる、ここでできるから、次エビね、エビもう来てるよ、そこになんとある、あ、本当だ、なんとあるね、小麦粉買い出してもらえれば、ちょっと待ってね、一旦汚い皿を多分洗ってもらった方が良さそう、はい、でこれがせいろでできてるので、あー待って、皿で回収、オッケー、待って待って、これでいくわ、はいよ、あ、皿で回収、ちょっと待ってね、俺が置いて、サンキューサンキュー、エビ出しちゃう、人参がこれ混ざってるんで、これぶち込んで、せいろぶち込んでいただいて、せいろちょっとセットしてもらっていいかな、了解、で小麦のっけた、これはここにセットしとく、ボール渡しとくよ、ボール俺やる、いい、オッケーオッケーオッケー、分かった、小麦置いた、小麦、肉は肉切って渡す、はいよ、肉いった、人参が上で完成するので、皿ここに置いときます、オッケーサンキュー、はい、お前行ってくれ、提供してくれ、そして俺が下に置いた、頼む、オッケー行ってくれ、危ね、オッケーサンキュー、エビ、肉、エビ、そしてセロにぶち込んでくれ、うん、あー、セロか、まあ、大丈夫、今700点出てるんで、まあまあ、でも無理だな、あ、まあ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 、てか700点ってさ、星4か、これ4いったんじゃないの、皿置いて、うん、ワンちゃん、こっちか、ワンちゃん、ワンちゃん、ワンちゃん、あれ間に合うかって感じね、いくよ、あー、まあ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 、まあ十分でしょ、一つも落としてないね、うわ、よ、星4、950! いや、そう、今さ、相当良かったよ、750とか、800では間に合わないかなと思って、まあまあまあ、950、まあ、本動画の、まあ、コンセプトとしてはもう星4攻略ではないんで星3攻略なんでまあまあまあ、とりあえずね、とりあえずね、とりあえずは、ね、はい、ということで、今回は、ケビン5とケビン7をクリアしたということで、はい、ちょっと次ラストかな、そうだね、最後はケビン8を出して、はい、攻略して終わりっていう感じで、はい、はい、じゃあまあ次が一応最後になるのかな、はい、はい、じゃあお楽しみにということで、じゃあ今日は終わりたいと思います、はい、ご視聴ありがとうございました。